うわ、やっちゃったって時も大丈夫。液体も吸い込む新時代の掃除機を紹介。固形物を吸えるのはもちろんなんだけど、なんと液体までこのままいっちゃえるのがすごすぎた。使い方は簡単で、専用のタンクに水と洗剤を入れてセットするだけ。スマートセンサーで汚れ具合を自動で検出してくれるから、隅々までピッカピカ。しかも、自走式で指一本でも楽々進んでくれるので、子供でも使える。使い終わったらワンタッチでセルフクリーニング。しっかり乾燥までしてくれるから嫌な匂いも発生しない。掃除後のお手入れが簡単。さらにアタッチメントを変えれば普通の掃除機としてもハンディクリーナーとしても使える。これ1台あれば全部掃除できちゃう。詳しくはハイライトにまとめておく。